俺21、次第、今年4年生になる。彼女19、エフラン、2年になる予定だった。サークルの多大合同ボランティアで知り合った俺と彼女。素直さに惚れた俺のアプローチの末、付き合うことに。塾校のバイトをしていた俺に影響されて、エフランなのに、自分も塾校を始めると言い出す彼女。俺は内心、採用されないだろうと思っていたのだが、無事採用。すごく嬉しそうな顔で報告してきたのが印象的だった。彼女は何でも俺に頼る。代行頼まれたんだけどどうしよう。中二の英語って難しいかな。あの渡辺って先生、私のこと嫌いだよ。俺は全く違う塾だから知らない。デートとバイトが被ったってことを泣きながら電話してきたこともあった。俺は苦笑するしかなかった。エフランだから、周りの友達もひどいもので、レイプされたことを自慢げに話す子や、トラック運転手になりたくて入学したという子、など。彼女は小学生に英語を教える資格を取るために入学したらしい。大学に入ることが当たり前だと思っていた俺には、大学に進学する理由が、それぞれにあるということが新鮮だった。俺の実家は名古屋で、彼女は山梨。夏休みにうちに遊びに来ることになったが、電車で7時間かかると言い出す彼女。見せられた画像は、鈍行の乗り換え案内で、特急に乗れという俺の話も、怖いから嫌だ、とシャットアウト。結局、フラフラになりながら、名古屋駅を降りた彼女を迎えに行く俺。こいつは俺がいなきゃダメだと思った。最近になって頭が痛いって言うから、俺が彼女にご飯を作って食べさせるというデートが増えた。寒くて凍るという彼女はずっと毛布にくるまっていて、寝る時になると俺の方があったかいって抱きついてくる。春休みになって彼女は実家に帰った。俺はくどいほどに病院に行けと言ったが、例の怖いから嫌だって俺の口を閉ざしていたが、さすがに親も心配して病院に連れて行った。彼女の弟さんが教えてくれたことだが、俺と病院に行って結果大きな病気だったら俺に会えなくなると思ったらしい。そんなことするかって電話で怒ったら、わかってるけど怖いものは怖いって言い返された。気持ちはわからなくもない。おかんと吐き気、頭痛が主な症状だが、原因が診察ではわからなかったらしく、検査入院になった。彼女はやっぱり一緒に行かなくてよかった、と自信満々に言ってきたが、俺が少し落ち込むと静かな声で謝ってきた。入院先は山梨だが、春休み中だから時間はあった。何にも言わずにお見舞いに来た彼女は、嬉しそうな顔で怒っていた。メイクも何もしてないじゃん、と。体は細いのに、顔がふっくらしているのが彼女の特徴の一つだったのに、なぜか小顔に見えた。俺がそれを伝えると、検査入院ダイエットです、と大きな声で言うもんだから、隣のベッドのおばあさんまで笑っていた。合同企業説明会は東京に行けば参加できるわけで、山梨から車で2時間もあれば行ける。彼女の家族とも、普通に会話できる程度に交流があったから、しばらくの間、彼女の家に居候させてもらうことになった。もちろん彼女はいないわけだが、あらかたの検査を終えて戻ってきた彼女は、家族の目の前で俺に抱きついた。普段なら恥ずかしがって、そんなこと絶対できない彼女がだ。嬉しい気持ちと、えも言えぬ不安な予感があった。俺の嫌な予感は当たっていた。3日ほどして病院から電話が入り、彼女は正式に入院することになったと、彼女の弟から連絡が入った。それまで普通に LINE をしていたのに、彼女は検査の結果が出たことすら言っていなかった。俺は彼女なりの理由があるのだと思い、知らないことにしていた。彼女の入院に合わせて再び山梨に行った俺は、彼女の父親に二人で飯行こうと誘われた。何か大事な話があることは分かっていたが、それが目の前にあると思うと夢のような気さえしていた。悪夢で終わればいいと思った。少し高めの喫茶店に入り、
いきなり頭を下げられた。一度しか聞いてないのに、今でもビデオのように思い出せる。俺くん、本当にありがとう。入学してすぐの頃は毎日泣きながら電話してきた彼女も、いつの間にか両親に笑顔の電話しかしてこなくなった。俺くんが真剣に彼女のことを思ってくれてるのは、俺くんを見ればわかる。ありがとう。俺は脈拍が上がって息が切れそうになった。俺がどう切り返したかほとんど覚えていないんだが、俺も彼女に助けられてるみたいなこと言ったかな。少しの沈黙の後に、彼女の父親はカバンからパンフレットのようなものを出してきた。そこには白血病を知るみたいなことが書いてあった。文字通り彼女は白血病だった。俺は目の前が真っ白になった。比喩でもなく本当に。彼女の父親の顔が見えなくなるくらいに。水を飲んで落ち着いた後、完治は難しいこと。学校の復帰はほぼ望めないことを父親から聞いた。俺はなぜか涙は一滴も出なかった。呆然としていたとしか言えない。父親とはたくさん話をしたけれども、要点は彼女と別れるのも選択肢だということだった。検査入院の時に突然来た俺に、喜んでた彼女を考えると、俺の存在はプラスでしかない。だけどこの先どうなるのかもわからないのに、そばにいてくれとも言えないのだと。俺は話を遮ろうかとも思ったが、最後まで聞いて答えた。彼女と別れるつもりはありませんと。父親は泣きながらありがとうと言った。泣いてる姿が少し彼女に似ていた。彼女の家に居候しては、彼女の病室に行って雑談するという生活をしていたら、春学期が始まった。さすがに帰らざるを得ず、春休み最後の日は、弟に20分だけ病室を出てもらって、久しぶりにキスをした。調子に乗って舌を入れたら怒ってたけど、彼女は嬉しそうだった。それからは就活とお見舞いを両立するようになった。長い休みなのに、一度も実家に帰らなかったから、めったにない母親からの電話があった。時間を作ってもらい、母親にことのあらましを告げると、喫茶店では出なかった涙が止まらなくなった。母親はできることを、したいことは全部してあげなさいと俺に言った。母子家庭だったからなのか、母親は父親っぽいところもあるな、と電話を切ってから思った。今気がついたけど、フェイク入れると矛盾するとこあるな。実話なのですが、文章が多少変になっちゃってますね。まあ作り話だと思ってご容赦ください。無事に第一希望から内定が出た俺は、一番に彼女に報告した。俺ちゃん頭良くてかっこいいねって喜んでくれた。声を聞いてる限りは病気だとは全く思えないのだが、お見舞いに行くと彼女は小さくなっていた。でも絶対に彼女の前では泣かないと決めていた俺は、笑顔で突き通した。副作用が出るようになった。ドラマみたいに抜けるんだよな、髪。ショートカットだったけど、目立つから帽子かぶるようになってた。ちょうど2年記念日に帽子あげたら、それしかかぶらないようになってた。彼女らしかった。彼女が俺に来るなって言うようになった。会うたび嬉しいけど辛くなるんだ、と振り絞るように話してくれた。俺は早く直して2年記念日に行けなかったディズニーランドに行こうと言った。俺以上に彼女が苦しんでいたんだと思い知った。当たり前のことなのに。そう、言い忘れたけど、俺たちはディズニーランドがスタート地点なんだ。シンデレラ城のすぐ下にあるベンチで、パレードで人が少なくなった隙に告白してキスした。友達に話すと、お前って臭いやつなんだなって笑われるような、でも一生忘れることのない思い出。彼女と喧嘩するようになった。やっぱり来るなって言ってた。俺は金曜、午前に授業があって、それ終わってからすぐに彼女の家に向かってたんだ。だから金曜の夜は二人の楽しみだったのに、彼女はもういいって言う。気持ちはわかるけど悲しかった。彼女もふと我に返って謝る。彼女の病室が一人の部屋になった。
その頃から看護師さんから彼女の話を聞くことになる。どうやら俺とののろけ話をしているらしかった。駅で待ち合わせしてて、彼女が一人で待ってた時に、男二人にナンパされてたんだけど、俺が二人の間を割って、彼女を引っ張って逃げた話とか。俺も怖くて退治する気になれなかっただけなんだけど。そういうことを看護師さんから聞いてたから、彼女にいくらひどいこと言われても、内心は違うだろって思えたんだ。本心が言えないことも分かってたんだ。医者から外出許可が下りた。体力が落ちてるから長時間は出歩かないこと。よくわからない薬数種類を飲むことなどを説明されて、2年記念のディズニーランドにやっと行けるようになった。彼女はオフィシャルホテルに泊まりたいって言ったけど、急だったから予約できなかった。万が一のために父親がディズニーランドの外で待機してくれることになった。乗り物には当然乗れないから、思い出のベンチに座って、人を眺めながら話をしてた。出会った頃から今までのこと、実は彼女の方が一目惚れしてて、俺と LINE 交換するように友達に頼んでたこと、初エッチは避けるかと思うくらい痛かったこと、今日来れるとは思わなかったこと、ずっと喋ってた。約束の4時間が来ようとしてた。もう帰らなきゃならないって時になって、彼女がもう一度告白してほしいって頼んできた。当時はすごく恥ずかしくて10分くらいかかったんだけど、今回はスムーズに言葉が出てきた。同じようにキスもした。彼女は笑顔だった。来てよかったと思った。彼女の容態はよくなかったらしい。ディズニーランドに行って1ヶ月ほどすると座ってる時間の方が短くなっていた。いつも手を握って話してたのに、彼女の握る力が弱くなってるのが分かった。寝ている時間も増えた。なんかよくわからない文章になってる。要するに体が弱ってることを実感したってことです。突然だった。俺は卒論の中間発表を終えて、携帯を見ると彼女の弟から10回ほど着信が入っていた。慌てて電話をかけると意識が戻らなくてぐちゃぐちゃ。弟の気が動転してて何言ってるかわからない。やばいことだけはわかってるから、次の日にも予定されてた中間発表に出れないことを先生に告げて、山梨に全速力で向かった。ピーピーって本当にある音でさ、ドラマなんじゃないかと思ったぐらいだけど、彼女の弟と母親は泣いて何か叫んでて、父親は口をぐっと結んでて、俺は呆然と案内された入り口で立ち尽くしてたわけ。そんな時間が2時間ほど経ったら、医者たちが騒がしくなって、しばらくしたら五輪中ですって手を合わせるわけよ。意味わからなくて涙止まらなくて、へたり込むっていうのを人生で初めてやった。それからトントンと話が進んでいって、気がつけば親族側でお葬式に参加することになった。彼女の母親と弟が無気力になってて、俺と彼女の父親はそれのフォローで落ち込む時間がなかった。葬式ってよくできてるなって思った。全部終わって病院に彼女の私物を受け取りに行くとき、看護師さんから家族と俺に1通ずつ手紙があって、名前はもちろん彼女だった。ぬいぐるみの裏に隠してあったらしい。大学の先生からメールでいいから中間発表提出してくれと言われて、現実に引き戻された。彼女がいなくなっても世界は回るんだなって思うと無性に腹が立った。矛先はよくわからないけれど、病院で受け取った手紙は怖くてしばらくの間読めなかった。秋学期が終わってアパートを引き払う時に彼女の私物がたくさん出てきた。メイク落としから彼女が買ってきたサイズの合わないゴムまで、捨てるわけにもいかないからほとんどを山梨の家に持って行った。実家に帰った時に母親と妹にすべて話した。忙しすぎてちゃんと話す機会がなかったから全部話したんだ。二人ともすげえ泣いてた。
俺はというと、彼女が亡くなった日しか泣いてなかった。葬式のおかげで悲しみに暮れる時間もなかったんだ。だから俺は実家で手紙を読む決心をした。彼女がいないことを認めてしまうような気がして、できなかったけど泣いて苦しんででもそれは認めなきゃいけないと思った。手紙を開けると便箋が2枚入ってた。手が震えてたのを覚えてる。次にちょっとだけ手紙の内容を書きます。文章を書き写そうかと思ったけど、要点まとめるだけにします。俺と結婚したかったこと、毎週来てくれるのが何よりも嬉しかったのに、邪険にしてしまう自分が腹が立ったこと、前に進んでほしいこと、大学生活短かったけど幸せだったこと、またいつか会いたいこと、彼女が亡くなってからも2ヶ月に一度は山梨に行って線香をあげてる。彼女の母親には手紙見せてないのに、彼女と同じようなこと言ってきててさ、ちゃんと孫見せてね、とか。アホすぎるってのは天然な彼女を形容した上で語りたかったんだけど、いざ書こうと思うと言葉にならなくて。こんな感じで終わります。みんな読んでくれてありがとう。